はい、こんにちは、秋華堂の田中です。これはですね、これも最新号の方が載ってる牛島紀之の作品です。で、牛島紀之ね。で、牛島紀之さんはそうですね、まあ油絵の画家ですけど、非常に重厚な絵というか、非常にこう、まあ、独特の世界を切り開いた人ですね。で、基本的には風景画が多いです。まあ、この作品たまたまこれは椿を描いた絵ですけどね、これもなかなか素晴らしいんですけども、まあ、この方の作品は大変評価の高いものです。ぜひ、もしお手元にございましたらお譲りください。よろしくお願いいたします。